皆さんこんにちは。高校野球 .com の栗崎です。2017年に中川隼人投手や田中誠也投手などの活躍で全日本大学野球選手権を制した立教大学、昨年は山田健太選手や宮崎仁人選手の大阪桐蔭コンビも加入し、さらに戦力が強化されています。今回はそんな立教大学にこの春入学する選手を見ていきたいと思います。まずは主な入学選手一覧をご覧ください。全国でもトップクラスの選手が入った印象ですが、今回はこの中から特に期待の逸材7名を紹介していきます。まず紹介するのは、智弁和歌山のエースとして活躍した池田投手です。最速150キロのストレートに加え、スライダー、カットボールなど精度の高い変化球を投げ込み、高校日本代表では先発ロングリリーフとマルチに活躍を見せました。すでに背番号11を与えられており、リーグ戦が開幕すればいきなり活躍が期待できそうです。野口投手は130キロ中盤の速球と縦に大きく落ちるカーブを武器とするサウスポーです。2018年の選抜甲子園、そして2019年の第101回選手権大会と甲子園でも活躍を見せました。渡辺投手は1年浪人しての入学です。武蔵狭山ボーイズ時代はアンダー15日本代表に選ばれ、春日部共栄入学後も1年春から登板機会をつかんでいました。一番の魅力は188センチの長身から繰り出す角度のある直球と縦に鋭く落ちる変化球です。将来的には速球派左腕へ成長する可能性を秘めています。畑選手は2年夏に甲子園ベスト8を経験した埼玉県トップレベルのキャッチャーです。正確性の高いスローイングと投手の持ち味を引き出す好リード、そして高打が光る打撃と見ていて安心できる選手です。内野手では智弁和歌山の守備職人西川選手をピックアップします。黒川文也選手や東純平選手とともに5期連続の甲子園出場を果たした西川選手、攻撃的なショートの守備で好プレーを連発し、高校野球ファンを魅了しました。今度は神宮球場で大学野球ファンを沸かせるショートストップを目指します。外野手では安藤選手に注目です。昨年の夏の甲子園八戸学院光星戦でも本塁打を放ち、パワフルなスイングは北亮斗選手にも負けない凄みがありました。投手としても130キロ台後半の速球を投げる強肩を持っており、アスリート型のスラッガーとして育っていくことに期待です。1年浪人を経て入学した三田村選手も身体能力の高さが光る大型外野手です。打球の速さは目を見張るものがあり、ミート力も高く守備も安定しています。レギュラーとして活躍できる可能性を秘めた選手です。今回は以上の7名の選手を紹介させていただきました。彼らの活躍、そして立教大学の躍進を楽しみにしたいと思います。東京六大学の新入生の紹介記事は高校野球 .com で公開しております。概要欄にリンクを貼っているのでぜひご覧ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。